أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين बलनज़ीर के साथ戦闘に関することを話していましたが、それのさらなる詳細は次の通りです。ハズレット・ミルザ・バシール・アマさんがシーラ・カートム・ナビーンという著書で、聖なる預言者サララ・サラブがナジール族の砦に向かって行軍を始めたとき、ハズレット・イブネ・マクトゥームを自身の代理人にメディナに任命して、自らは教友たちを率いて、バヌ・ナジール族の居住地区を包囲しました。ナジール族はその当時の、方法に基づいて砦に立てこもったのです。籠城を開始し、その時偽善者の長と言われているアブドゥラビン・ウベイビン・スルールは、ナジール族のリーダーたちに、私たちがあなたを支援するから、何も心配することはないと言っていましたが、ナジール族と思惑とは裏腹に、これらの偽善者たちは、公に聖なる預言者サラサラムと戦うために戦場へ出る勇気は持ってなかったのです。そしてクレイザ族という別のユダヤ人の部族も、戦場に出てくることはありませんでした。もちろん密かに支援がしていましたが、そのことはムスリム側も知っており、そしてナジール族も籠城を開始したのです。しかし当時の砦というのは、非常に頑強なものだったので、彼らはムスリムたちは何もできないと考えていました。そして、包囲が嫌になり、撤退していくだろうと思っていたのです。そして当時の状況を考慮すると、これらのこのような砦を征服することは非常に難しいこともありましたし、長い包囲の時間を有することでした。聖なる芸者サラサランがそこへ赴き、そしてナジール族の包囲を続けていました。この包囲は6日間、また別の説によりますと15日間続きました。20日とも説があります。包囲をしている間、聖なる預言者サラララサラはいくつかの木を伐採し燃やすように指示をしました。なぜかというと、ユダヤ人たちは、砦から、投石や矢を浴びせていたので、これらの木というのは彼らにとっての防衛的機能を果たしていたからです。そしてこれらの木で彼らは、うまく隠れて攻撃していたからです。アブレラ・マズにアブドゥラ・ビン・セラムというこの2つの共有に、木を燃やすように指示したんです。これは
ただ単に略奪行為として木を伐採したのではなくて、でなければイスラムの教えだと木を伐採することは、木を切ることは禁止されています。このように。しかし、その防衛的機能を果たしていたので、そのためにそれらの木を燃やし始めました。ナツメヤシの木が燃やされたとありますが、そのナツメヤシは質のいいナツメヤシではないナツメヤシでした。アブド・アブドゥレーラーからの伝承によりました。これらの木はユダヤ人にとっての財産でありました。これらの木を切れば彼らは非常に落胆するだろうと。アブドゥラ・ビン・サラムはこう言います。神が彼らの富を聖なる元者サララサラムのために戦利品とするでしょう。で、この伝承からもわかるように、質のいいナツメヤシの木は燃やされませんでした。アジワというナツメヤシの木、非常に質のいいものは燃やされなかったのです。そしてこれが戦利品となると言っているので、彼らは決して質のいいナツメヤシの木を燃やしたのではなかったのです。その光景を見たユダヤ人たちの女性は悲鳴を上げ、するとすぐにユダヤ人たちはすぐに、交渉に応じたのです。あなたは非常に寛大な人物です。聖なる元首サラサラムに向けてこのような伝言を遂げたのです。あなたは決して騒乱を好みませんが、あなたがこのような行為をしています。しかし、これらの木というのは、前述したように、ユダヤ人側にとって防衛的機能を果たしていたから、その防衛機能を消失させる必要があったのです。そして、なるべく早く、戦闘行為を終わらせるために、すぐに何らかの策を講じて戦闘を終結させる必要があったのです。そしてユダヤ人のこのに対して神様は自らそれに答えたのです。こう書かれています。あなたが伐採したそのナツメヤシの木、伐採した、あるいは残した木も、それは神の命に受けて行ったものであり、それは不義者を終結させるためである。また別の説によりますと、聖なる元首サラサラムは、包囲している間も和平交渉に応じるようにと伝言を送りました。聖なる元首サラサラムは次のように述べました。私はあなた方を信用信頼しない。新たに条約を結ぶまで。しかし彼らはそのような和平交渉に応じませんでした。ユダヤ人たちは富に対して狡猾であり、彼らの財産である富である木が燃やされるとすぐに戦闘をやめて自ら町を出ていく決断をしたのです。ミルザ・バシールムさんと言いますと、何日間も、これは歴史書の引用ですが、ミルザ・バシールムさんの歴史書からの引用でありますが、何日間もムスリムたちは砦の包囲を続けていました。しかし何の結果も生じず、包囲からまた何日間か過ぎ、何も変動がないと、ナズィール族もそのまま、戦闘を続けていました。すると聖なる元首サラサラは、ナズィール族のこのナツメヤシの木の一部を、伐採するようにと命じたのです。そしてこの伐採された木というのはリーナというナツメヤシの種類の木であり、非常に質の低いナツメヤシであり、人間が口にすることはないようなナツメヤシでした。
するとこの木を伐採されるのを見て、ユダヤ人たちは戦意を喪失し、籠城をやめるかもしれないと思ったのです。そして戦闘が早く終われば人命が助かるので、この作戦は功をなし、わずか6つしか木を切り落とせませんでしたが、ナジール族はムスリムたちは全ての木を切ってしまうのではないかと懸念したのです。しかし、聖クラーンでも述べられているように、一部のリーナという質の非常に低い人間が口にすることがないようなナツメヤシの木が伐採されて、そして他の木は守るようにとムスリム側はちゃんとそこを考慮していたのです。この作戦は功をなし、ナジール族は戦意喪失し、15日間の籠城の後、砦の扉を開けたのです。しかも条件があり、私たちが無事に、自分の、財産を持って、荷物を持って町を出ていくということを条件に扉を開けましたが、これは戦争が始まる前に聖なるゲシャサラサランが提示した和平なんであったのです。聖なるゲシャサラサランは非常に寛大であったので、その財政的な負担も考慮してユダヤ人のこの提案を受け入れて、アゼラト・ムハンマド・ベン・マスラマに、彼の監視下のもと、ナズィール族を命じながら、見送ってほしいと命じたのです。ミザバシーラムさんが述べたように、上質なナツメヤシの木は伐採されませんでした。ミザバシーラムさん述べていますし、ブハリーのある解説にもそれは述べられています。伝承を見てみますと、いくつかの伝承を見てみますと、燃やされたナツメヤシの木というのは、人間が口にすることのないようなナツメヤシの、木のナツメヤシの木だったのです。そして数は6つしか燃やされませんでした。ユダヤ側が自ら町を出ていくこと、この提案に関してこう詳細があります。ムスリムたちは、この彼らの木を燃やすことによってユダヤ人たちは戦意に喪失したのです。そして武装解除に応じました。彼らは聖なる元首サラサルに伝言を送りました。私たちはメディナを出ていきます。しかし無事に私たちを見送ってほしいと。聖なる元首はその提案を受け入れて、メディナから命を助けら彼からメディナからは出ていくようにと。しかし武器は置いていくように。そしてラクダに積めるだけの荷物は積んでいいということでした。ヒヒオカは聖なる元首サラサラに対して戦争好きとか、ただ単に富を略奪したかったという非難をしますが、しかし彼らはこの例を見るべきです。このユダヤ人の部族により何度も条約を破り戦争を仕掛ける人たちです。聖なる元首サラサラはメディナの長であったにもかかわらず、彼は暗殺する目論みを何度もしました。そして彼らの反乱は同行へ、籠城までしていました。それにもかかわらず、聖なる元首サラサラは彼らに、彼らを完全に手中に収めたにもかかわらず、そして包囲中も和平案を何度も聖なる元首サラサラは提案しましたが、そして彼らは州に収めた今これらの理由を考慮してどのような罪を与えることも可能性でしたが、聖なる元首サラサラの寛大さ、慈悲さ、そして和平を愛する心というもので、そして彼の幸徳から彼らは聖なる元首は彼らを無事に、彼らを見送ることにしたのです。そして自分の荷物も武器以外は何でも持っていいというふうにしたのです。
そして聖なる預言者サラサランは何をしたかというと、彼らは自分の家のドアですら、ラクダに乗せて600トンのラクダ、荷物を乗せて、それを持って行ったのです。そして彼ら一緒に持っていけない荷物や物資は、できる限り使い物にならないようにしたかったです。彼らは自分たちの家の屋根やドアを破壊していったのです。ムスリムたちの手に落ちないように。メディナからの追放の条件を見てみますと、ナジール族の追放のことです。まずは、ナジール族、メディナから出て、どこに行って、また移住することも可能だ。二つ目には、そして彼らが町を出ていくことは、武器を携帯していないということが条件であるが、他の荷物は持っていけるだけ持っていい。そして彼らが自分たちの、富を持てるだけ持っていて、残っている富があれば、それはムスリムの管理下に置かれる。財産。そしてバヌナジールがどのように言い訳をしたかに関して、ハズル・モハンマド・マスラマの管理下のもと、ユダヤ人のその追放が始まりましたが、その時ユダヤ人たちはもう一つの言い訳をしました。なぜかというと、ユダヤ人たち曰く、多くの人が私たちに借金をしているから、その貸しているお金はどうなるのかという。彼らは何とかしてメディナに滞在期間を延ばそうとしました。それと聖なる預言者サラサランが提案したのは、利子の分をなくして、その借りられているお金を返すという条件に提示しました。ハズラト・ウセイベン・ホゼールは120ディナールを借りていましたが、40ディナールの利子をなくして、80ディナールを返金したのです。他にもいくつかの例がありますが、聖なる預言者サラサランが、この追放の条件を提案すると、ハズラト・サラサランがその追放の条件を提示すると、アブラフェはフエイベン・アクタルにこう言いました。あなたの災いやれ。イスラムをこれより悪い結果を招くならイスラムを受けた方がいいと。彼はこう言いました。これより悪い結果があるだろうかと。お前たちの戦士が殺害されて、富がムスリムたちの手に渡り、子孫たちが奴隷にされると。もし私たちがここで何か問題を起こせば、とうとう私たちは処刑され、捕虜にされると。ウェイベン・アクタはそれについて考えて、ヤミン・ベン・ウメル・アブサーベン・ウメルは彼のこの葛藤を見ると、彼は一人にもう一人にこう言います。何の疑いもなく、モハンマドは、サルラサランは神の預言者であると。神の使いであると。あなたは何を待っておられるんですかと。私たちはムスリムになりましょうではないか。私たちの経典からそれが証明されています。ですからムスリムになる方が良いと。そうすることに私たちの富も命も助かる。彼は夜自分たちの鳥から出てイスラムの集団に加わり、彼らはイスラムを受け入れることによって自分たちの富と命を守ったのです。ヤミン・ベル・ウメールは後に非常に謙虚な敬虔な教諭になり、その時代から彼は聖なる預言者サラサラムの愛が根付いていたのです。ナジール族のアマル・ベン・ジャハシというリーダーがですね、彼が聖なる預言者サラサラムを暗殺しようと企てたとき、彼はその時、このイスラムを受け入れたこの、元ユダヤ人のヤミン・ビン・ウメールのいとこであったんですよ。
するとこの新しいムスリムは、ある人物を通じてアムブリ・ジャハシュを暗殺された。聖なる預言者が彼のこの誠意と愛を知ると非常に喜ばれたのです。これは歴史書の引用ですが、彼らがどのような心境を持ってメディナを後にしたのか。彼らは自分たちのラクダに妻子のほか、自分たちの物資や富も、乗せていました。武器は置いていきました。彼らと一緒には合計600頭のラクダがあり、彼は一人一人自分の、家を、倒壊させて、彼らは自分の家の窓や扉ですらラクダに乗せたのです。彼らは自分たちの家の天井や柱も壊して、そしてただ単に嫉妬がゆえに家の壁ですら壊していったのです。つまり彼らが追放された後、この家が再び使えないようにしたのです。ムスリムが使えないようにしたのです。ユダヤ人たちが自分の妻子をラクダに乗せ、そしてその荷物を乗せましたが、彼らは外見からすると、決して何もないような様相を装っていましたが、彼らの心の中は嫉妬と憎しみの炎で燃え上がっていたんです。しかし人々には私たちは、喜びながらこの町を出ていくことを見せていたのです。彼らは様々な部族の居住地区を通過して出ていましたが、彼らは祭司をしっかり着飾っているラクダたちに乗せており、そして太鼓などを掲げながら、踊り子は踊りながらメディナから出て行っていくのです。そうすることによって人々を嫉妬させようとしました。アブラフィは自分の金貨の詰まった袋を、手に持ちながら、私たちは、このような状況のためにこのようなお金を持っていた。彼らは歌を歌いながら、太鼓を叩きながら、そして様々な詩を読みながら、踊りながら、しかし、聖なる預言者サラッサラムは、彼らのこのような行いを、見過ごしたんです。もし彼らが他の民族に対してこのようなことがあったならば、自分たちの身を負う服すら与えられなかったでしょう。彼らがした行いというの行為というのに対する罰は、決して一緒に財産も持っていくことは許可されなかったでしょう。しかし、聖なる預言者の寛大さ、優しさというものが、このようなことは一切気にしなかったのです。バヌ・ネジールがその後どこに移住したかというと、ネジール族がメディナを追放されるとなったときに、彼らはアラビア半島から出ていく必要はなかったの。ただ単にメディナから出ていけばいいという話だったんです。そして、どこに移住することも可能でした。そのうちの何人かはシリアの方面へ行き、多くがヘーブル地域の方へ移住しました。96マイルメディナから離れていましたが、アラビア半島ではユダヤ人たちの大きな町がありました。どれほど大きい町かというと、そこにはたくさんのユダヤ人の砦があり、1万の兵を有していました。そして多くの富がそこにあり、ユダヤ人たち、アラブ人のユダヤ人たちがそこに集まっていたのです。そしてこのナズィール族というのは非常に著名な部族である。なぜかというと、預言者アラムの子孫とされていたからです。そして彼らは、ナズィール族は止めるものであり、非常に政治の駆け引きがうまかったのです。ヘーブンに移住すると、ヘーブンのユダヤ人たちは、より一層力づいたのです。ウェイビン・アフタブ・サラービン・ナビハケ・ケナナビン・ラビーなどのユダヤ人がいました。ハイバルのユダヤ人たちは戦闘能力には非常に長けていました。しかし、ナズィール族のユダヤ人たちは戦闘よりも政治の駆け引きがうまかったのです。
その政治的能力に非常に長けていました。彼らヘーブルに着くや否や、自分たちを、ナジール族の人たちは、非常にうまく自身たちのポジションを作り、そうすることによって非常にムスリムにとっては危険が生じたのです。また、アンサールの人たちの何人かの息子がユダヤ人たちと一緒にメディナに出たことについて、その何人かはシリアの方面に行ったと書かれていますが、その中にはアンサールの共有の息子たちもいたのです。なぜかというと、アンサールの女性が亡くなると、イスラム以前、彼らにあった習慣として、女性は亡くなる前に、もし、生き延びることができたら自分の息子はユダヤ人にする。ですから何人かのアンサールの共有たちの息子は、ユダヤ人にされていたのです。そしてナジール族が、メディナを出ていくとき、この息子たちの父親は私たちは自分の息子を送り出したくないと言いましたが、その時神様はある聖クラン説を、掲示したのです。ライクラフィティンと。つまり、宗教に強制はないと。シーレムさんもそのことについて言及しています。ネジール族は、すべての富、すべての財産を一緒に乗せて、そして自分の家まで倒壊して、木のドアまで一緒に持っていき、持参しましたが、そして彼らが非常に賑やかに、あたかも結婚式のように、彼らはメディナを出て行きました。そして、不動産、果樹園などはムスリムの手に渡り、そして、この富というのは戦闘行為をなさずに、ムスリムの管理下に置かれたので、イスラムの教えに基づいて、これらの分配は聖なる現象サラサラの手に委ねることになります。そして、その戦闘行為を行わずして得た戦利品というものは、モハジリンの共有たち、貧しいモハリ人の共有たちに分配しました。聖なる現象。なぜかというと、アンサール、長寿のモハジリンの貧しさため、アンサールに頼っていたのです。ナジール族は、モハンマド・マスラマの共有という共有の管理下の元メディナを出て行っているとき、アンサールの一部は自分たちの息子を、送り出したくなかったんです。しかし彼らはアンサールの息子でありましたが、そのように誓いを立てたためユダヤ人になっていました。しかしナジール族は一緒に連れてきた方なんです。しかしこのアンサールのこの共有たちの望みというのはライクラハフィッティンという聖クラーンの教え。つまり宗教に強制はないという教えに基づいて、聖なる賢者サラサランはユダヤ人に肯定的、ユダヤ人側に有利な決定をしたのです。つまり、もし誰かユダヤ人であるなら、誰も止めることはできないと。しかし、ネジール族の前日セルに2名、2人ほどは自らムスリムになることを好んだので、彼らはムスリムになりましたが、そのメディナを出ていくアンサールの息子であろうが、彼らがユダヤ人なら、そして彼らが出てきて行きたいのであれば、彼らは出ていくことが可能だったんです。ヘランビン・アビガイ・ケナナビン・ラビガ・ホエイビン・アフタブなどユダヤ人のリーダーは、ユダヤ人の有名な町であったヘーブルという町に移住していきました。そしてヘーブルの人たちも彼らを歓迎したのです。そして後に彼らはイスラムに対して非常に大きな危険となりました。ナジール族から手に入れることができたこの富は、戦利品はマレフェと呼ばれています。その分配についてこう書かれています。ナジール族が追放された後、彼らの武器、土地、果樹園、不動産は聖なる原社の管理下のもとに置かれました。50の鎧、340の刀、これがムスリムたちが手にした一番最初のマレフェであったのです。マレフェというのは戦闘行為をなさずして手に入る戦利品と呼ばれています。これらのマレフェの場合は、すべての戦利品は聖なる原社の管理下に置かれるんです。そしたらそれを必要なところに応じて、
出資することができたのです。ナジール族と戦闘行為がなく、神様は預言者の寛大さを尊厳というものを彼らに見せたので、その富は聖なる預言者の手に渡り、彼らのその富や財産、これらのものをすべてムスリムに分配したのです。そうすることによって彼は善行を積むことができるように。神様は聖クラーンでこう述べています。神様は戦利品として神様が与えた分に対してあなた方はラクダや馬を走らせるんでしたが、つまり何の戦闘行為がなくても神様は勝利を与えると。またアンサールの非常に愛情のある行いを見ることができます。聖なる預言者はこのマレフェを分配するときに、サード・サーベン・ベン・ケースにしますにこう述べました。あなたの民を私の前に集まってください。彼はこう言います。カズラチですか、オウスですか、すべてのアンサールの教諭を呼んでください。そして彼はすべてのアンサールの教諭たちを聖なる預言者の前に集め、聖なる預言者は、こう述べました。それアンサールがムハージリに対してしてくれた様々な行いを述べたのです。もしあなた方が望むなら、ナジール族のこの富やあなた方とムハージリの間で分配しましょう。そうすれば、ムハージリはまだあなた方と共にいることになる。しかしあなた方が言うのであれば、私は、ムハージリンだけにこれを分配すれば、その今までムハージリンというのはアンサールたちと一緒に住んでいましたから、貧しさがゆえに。そうすれば彼らは独り立ちすることができる。それに対して、ハズラ・サード・ビン・ウバダ、そしてハズラ・サード・ビン・モアズは、こう述べました。私たちの富は彼らに渡してください。そして、ナジール族の富も彼らに分配してあげてくださいと。つまり私たちも自分の財産、富を分けて、そしてナジール族の富を彼らに分けてくださいと言いました。彼らはこう述べました。神の預言者、私たちはこれに喜び、これを受け入れます。聖なる預言者サラサラは、この犠牲とこの愛情を見て非常に喜ばれ、こう述べました。アッラフマルハ、アッラフマルハ、アンサーラ、ワアブナーラサー。神様、アンサールとアンサールの子孫たちに慈悲を与えてください。そして多くの富を聖なる預言者はムハジリの人々に分配しました。アンサールの中でも非常に難しさ2人の共有にもその一部が渡されました。アブズラナとハズルサーレでありました。エブ・イエーナによりますと、私がゾフリが言ったのをこう聞きました。聖なる預言者サラサランは、ナジール族の戦利品の一部をハズサーベン・フレ、アブドジャーナの他には、どのアンサールの共有にも分配されなかった。聖なる預言者はハズサーベン・マーズにアブフケークの刀を渡し、その刀は非常に有名な刀である、名刀であったのです。他の物資はすべて貧しい人々に分配し、そして自分のために一部を残しました。それは、アズワジェ・ムタハラのために使われる分であったんです。聖なる預言者サラサランは、その果樹園からの1年間の出費の分を奥方に配布し、他に残された分は、そのジハードのために用いられ、そして貧しい人々に分配されました。ナジール族には有名な7つの果樹園があり、そしてそれをアブラフェの管理下に置かしたのです。ビセブ・スフィア・デラル・フサン・ブルカ・アワーフ・ベン・マシラバ・ウメ・イブラヒムなどという果樹園でした。こ
これでナズィール族に対する遠征の話は終わり、残りはまた別の機会で、パキスタンのアハマディア信者のためにお祈りを続けてください。情勢が早く良くなり、神様が早く、情勢が良くなりますように。そしてアハマディア信者をお守りするように。そして世界において、ムスリムの状態のために祈ってください。ムスリムの時代のこの今も受け入れるように、再び自分の栄光を取り戻すことができるように、また世界で戦争の方にどんどん傾いていく、このためにお祈りしてください。どうやら戦争はもう起こりますが、今の戦争、どうか神様が無実の人々、アハマディア信者もお守りするように。الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر